ジャン・クリストフロマン・ロラン前回の続きからです彼は少しも寝なかった朝の六時ごろゴッドフリートが出発の支度をする音が聞こえた ゴッドフリートはそれ以上足をとどめようと思っていなかった町を通るついでにいつもの通り妹とお糸を抱擁しにやってきたのだったでも翌朝はまた出かけると前もって言っておいたクリストフは降りていった苦悶の一夜のために青ざめて落ちくぼんだ彼の顔をゴッドフリートは見た 彼はクリストフに優しく微笑んでやりちょっと一緒に来ないかと尋ねた未明に二人は一緒に出かけた何も語る必要はなかった互いに了解していた墓地のそばを通るとゴットフリートは言った入ろうよ彼はこの地へ来ると必ず ジャン・ミシェルとメルキオルとを訪れていたクリストフはもう一年も墓参りをしたことがなかったゴットフリートはメルキオルの墓の前にひざまずいたそして言ったこのお二人がよく眠るようにそして私たちを悩ますことのないようにお祈りをしよう 彼の考えはいつも不思議な迷信と明るい分別とが混ざり合っていたクリストフは時としてそれに驚かされることがあったしかし今度はその考えをよく了解した二人は墓地を出るまでそれ以上何も言わなかったきしる鉄門をまた閉めてから二人は壁に沿って 雪の滴りが落ちている墓地の糸杉の下の小道をたどり目覚めかけている寒そうな畑の中を歩いていったクリストフは泣き出した「ああおじさん」と彼は言った「僕は苦しい」彼の恋の経験については ゴッドフリートを困らすだろうという妙な懸念からあえて語り得なかったそして自分の恥ずかしいこと凡庸なこと卑劣なこと誓いを破ったことなどを話した「おじさんどうしたらいいでしょう僕は望んだ戦ったそして1年たってもやはり前と同じところにいるいや同じところにもいない」。 逮捕してしてまった。「僕は何の役にも立たない何の役にも立たないんです」「生活をダメにしてしまったんです」「誓いに背いたんです」「2人は町を見晴らす丘に登りかけていった」「ゴッドフリートは優しく言った」「そんなことは今度きりじゃないよ」 人は望む通りのことができるものではない。望む、また生きる。それは別々だ。くよくよするもんじゃない。肝心なことは、ねえ、望んだり、生きたりするのに飽きないことだ。そのほかのことは私たちの知ったことじゃない。クリストフは絶望的に繰り返した。 僕は誓いに背いたんです。聞こえるかいとゴットフリードは言った。田舎で鶏が鳴いていた。あの鳥もみんな誓いに背いた誰かのためにも歌ってるんだ。私たちの命名のために毎朝歌ってくれる。もう僕のために。 とクリストフは切なげに言った「鳥も歌ってくれない日が来るでしょう明日のない日がそして僕の生活はどうなっていることでしょういつだって明日はあるよ」とゴットフリートは言った「でも望んだって何の役にも立たないんならどうしたらいいでしょう」 用心をするがいいそして祈るがいい僕はもう信じていないんですゴッドフリートは微笑んだ信じていないとしたら生きていられないはずだ誰でも信じているものだ祈るがいいよ何を祈るんです 真っ赤な冷たい地平線に出かかっている太陽をゴッドフリートは彼に差し示した「日の出に対して信心深くなければいけない」「一年後のことを十年後のことを考えてはいけない」「今日のことを考えるんだ理屈を捨ててしまうがいい理屈はみんないいかね たとえ道徳の理屈でもよくないものだ、馬鹿げたものだ、害になるものだ、生活に無理をしてはいけない、今日に生きるのだ、その日その日に対して信心深くしているのだ、その日その日を愛し、尊敬し、ことにそれをしぼませず、花を咲かすのを邪魔しないことだ、今日のように。 どんよりした陰気な一日でもそれを愛するのだ。気をもんではいけない。ご覧よ。今は冬だ。何もかも眠っている。が良い土地はまた目を覚ますだろう。良い土地でありさえすればいい。良い土地のように辛抱強くありさえすればいい。信心深くしてるんだよ。待つんだよ。お前が善良なら。 万事がううまくいくいだろうもしお前が善良でないなら弱いなら成功していないならそれでもやはりそのままで満足していなければいけないもちろんそれ以上できないからだそれになぜそれ以上望むんだいなぜできもしないことをアクセクするんだいできることをしなければいけない我が成し得る程度を それじゃつまらない」とクリストフは顔をしかめながら言ったゴットフリートは親しげに笑った「それでも誰よりも以上のことをなすわけだお前は傲慢だ英雄になりたがっているそれだからバカな真似しかやれないんだ英雄私はそれがどんなものだかよく知らないしかしたね 私が想像すると英雄というのは自分にできることをする人だところが他のものはそういうふうにはやらないああとクリストフはため息をついたそんなら生きてても何になるでしょう生きていても無駄です発するは当たうことなりと言ってる人たちもあります ゴッドフリートはまた静かに笑った。そうかい。だがそれは大きな嘘つきだよ。出なければ大した望みを持っていない人たちだ。二人は丘の頂についていた。優しく抱擁し合った。小さな行商人は疲れた足取りで去っていった。 クリストフはその遠ざかってゆく姿を眺めながらじっと考えに沈んだ彼は叔父の言葉を自ら繰り返した我が成し得る程度をそして彼は微笑みながら考えたそうだそれでもやはり十分だ 彼は町の方へ帰りかけた固くなった雪が靴の下で音を立てた冬の鋭い作風が丘の上にいじけた樹木のシを震わしていたその風は彼の頬を赤くなし彼の皮膚を刺し彼の血を鞭打った下の方には人家の赤い屋根が。 眩しい寒い日の光に笑っていた空気は強く厳しかった凍った大地は辛辣な乾季を感じているがようだったクリストフの心も大地と同じだった彼は考えていた俺も目を覚ますだろう 彼の目にはまだ涙があった。彼は手の甲でそれを拭った。そして霧の帳の中に入ってゆく太陽を微笑みながら眺めた。雪を含んだ重い雲が強風に吹き立てられて町の上を通っていた。彼はその雲に向かって軽蔑の身振りをした。 氷のような風が吹いていった「吹け吹け俺をどうにでもしろ」「俺を吹き遅れ」「俺は行き先をよく知っているのだ」「1。 リュウサ自由他人にも自分自身にもとらわれない自由一年この方彼を絡めていた情熱の綱がにわかに断ち切れたのであったいかにしてかそれは彼に少しもわからなかった網の目は彼の性の圧力を支えることができなかった 強健なる性格が昨日残した宝皮を呼吸を紡ぐる古い魂を荒々しく破き捨てる成長の発作の一つであったクリストフは何が起こったのかよく分からずにただ胸いっぱいに呼吸したゴットフリートを見送って戻ってくると氷のような作風が。 町の大門に吹き込んで渦巻いていた人は皆その強風に向かって頭を下げていた出勤の道にある公女らは昇尉に吹き込む風と腹立たしげに争っていた鼻と頬土を真っ赤にし腹立たしい様子でちょっと立ち止まっては息をついていた 今にも泣き出しそうにしていたクリストフは喜んで笑っていた彼は嵐のことを考えてはいなかった他の嵐のことを今逃れてきたばかりの嵐のことを考えていた彼は冬の空を雪に包まれた町を苦闘しつつ通ってゆく人々を 眺め回した。自分の周りを自分のちを見回したもはや何かに彼をつないでいるものはなかった彼はただ一人であったただ一人ただ一人であることは自分が自分のものであることはいかにうれしいことだろう つながれていた鎖を思い出の苦痛を愛する面影や剣をすべき面影の幻を逃れてしまったことはいかにうれしいことだろうついに生き抜き生の餌食とならず生の主人となることはいかにうれしいことだろう彼は雪で真っ白くなって家に帰った。 犬のように床げに身をゆすった廊下を吐いていた母のそばを通りかかるとあたかも子供にでも言うように愛情のこもった慕ったるい声を出しながら彼女を抱き上げた年老いたルイザは雪がとけて湿っている息子の腕の中で身をもがいたそして子供のようなあどけない笑いをしながら 大バカさんと彼を呼んだ。